今度こそ奴の最後の時よ。この鎧獅子にはいかなる攻撃も通用せんのだ。装備する者の体力を奪いつつも、その防御力を無限に高める呪いの鎧、諸刃の剣ともいえるこの鎧も、桁外れの体力を誇る鎧獅子にとっては理想の防具でしかないのだ。百獣の王の報告を聞きながら、トアの眠りにつくがいい。三連投。頭。オラオラオラ！百獣の王の報告はどうしたオラ？手の隙間狙って蹴り入れてる。別な。オラ立てよオラ！レッドさん。待ってって言ったのに。その辺で。んだよ話せオラ。なんだその顔は、あ、なんだよ。楽しいですか、あ、楽しいですか。そんな身も蓋もない戦いして。戦いに楽しいもクソもあるがボケ、あ、身も蓋もある戦いってなんだよ。鎧獅子くんのセールスポイントは鎧なのに、そこを戦いのテーマに取り入れてもくれないで、頭殴ったら元も子もないじゃないですか。なんで俺がお前らの都合に合わせて戦わなきゃなんねんだよ。生死をかけた戦いに敬意なんか関係ねえだろ。大切なんだな、結果だけなんだよ。そんなことを私たち悪が言うならまだしも、正義の味方のレッドさんが言うことないじゃないですか。なら少なくともおめえらはそう考える。俺はともかくよ。あのレッドさん、せの、俺が頭蹴った殴った言う前に頭を防御してからくりゃいいじゃねえか。くそ、くだらねえ。あ、ほんと痛い。あ、大丈夫、イチゴくん。おーおー、勇ましい獅子の方向だな、おい。大丈夫、鎧獅子くん。す、でも鼻が、匂いがわからないっす。どうしたんだろう、今日のレッドさん。なんかまた昔に戻ったみたいですね、殺伐として。嫌なことでもあったのかな。次もあんなんじゃ、命がいくつあったって足りないよ。ごめんね、お仕事中なのに呼び出したりして。ううん、どうしたんです、急に。あ、もしかしてあの人がいると話しづらいこと。うん、実はね。ああ、なるほど。かえこさん、心当たりある？ある、やっぱり。それがね、この前同じ階に新婚さんが引っ越してきて、うちにも挨拶に来てくれたんだけど。ところで旦那さんはお仕事何をされてるんですか？旦那？ちなみにうちのダーリンは IT 企業の社長なんです。いや、いや、小さい会社っすよ。ああ、うちの人は世界の平和を守ってるんですよ。え？世界の平和ですか？その時の向こうの微妙なリアクションが気に障ったみたいで。おお。特に意味はなかったと思うのよ。多分何のことかピンとこなかっただけで、正義の味方が近所にいることの方が稀だと思うし。それでレッドさんの機嫌が悪かったのか。そんなの気にすることじゃないのにね。いや、本当にそう。だって善行っていちいち人に言うことでもないですもん。そうよね。そうですよ。いいんですよ、かやこさん、私が呼び出したんだから。あ、そう、ありがとう、バンプさん。悪の組織におごってもらっちゃったなんちゃって。かやこさんからレッドの機嫌が治ったとの連絡が入った。今こそレッドを抹殺する時だ。鎧獅子よ、うっ、鎧の兜により今度こそ防御は完璧っす。3連投目、目にもの見せてくれるわ。プロチャイム出撃。逆関節天体戦士サンレット。これは神奈川県川崎市で繰り広げられる善と悪の壮絶な戦いの物語である。それいけ、アニマルソルジャー、仲良し。ピーちゃん、ヘルウルフについて歩いてるよ。友達になったのかな。ピーちゃんはヘルウルフの変身の謎を探ってやろうと意気込んでいるのだった。
様、時が満ちました。今こそ立ち上がる時、地球侵略作戦を。おお、さあ帝王様、ご命令を。うむ、ベルメス。あ、タエコちゃん。え、ごめんね、最近お店行けなくて。バカだな、私はタエコちゃんにぞっこんだよ。え、同伴、今から。もうしょうが、うん、すぐ行く。どうしたものか、今5000円しかない。これ借りよっかな。あ、怪人だ。でもコロシアムの怪人じゃねえよな、初めて見るもんな。あなたも劇薬で世界征服を。征服、いや、僕は大学のレポートの作成書。なんだ、学生さん。ええ、あ、この本お先にどうぞ。あ、いい、全然急いでないし、絶対必要なもんでもねえし。あ、し、うるさかったみたいね。へえ、真面目そうな子だね。終戦台で科学を専攻してるそうっすよ。うちに勧誘すればよかったのに。いや、そう思ったんすけど、一応バンブ様に相談してからと思いまして。で、どうなの、世界征服に興味ありそう。なんかピンときてないようでしたね。それは仕方ないね。よし、じゃあ会いに行こう、その子。え、バンプ様じきじきにですか。もちろん、久しぶりのスカウトだからね、頑張らなくちゃ。あ、いましたよ、バンプ様。え、どこどこ。あ、そうだ、あの子。そうっす。よし、じゃあ声かけてみよっか。こんにちは。あ、アビルさん。どうも。知り合いかね、レブン君。はい、先日劇薬の本をこちらに譲っていただきました。お、では君もうちの学生かね。いや、僕は、フロシャイムの一員です。フロシャイム。あ、フロシャイムというのはですね、教授、世界征服オタク。あ、話の途中で悪いが、先に本借りたいのだ。失礼。あ、手伝います、教授。レブン君忙しそうだね。本が見つかるまで待たせてもらおうか。どう？まだ探してますよ。もしかして見落としているかもしれないな。なるほど、では分かれて探しましょうか。見つからないようでしたらお聞きになったらいかがですか。え、受付で探してもらえば。ああ、言われてみればそうですな。はあ、探すのに夢中になってて、つい。その方が合理的ですな。いえいえ。その本でしたら貸し出し中になってますね。そうですか、それは残念。どうですか、ありました。あら、そちらの方ですよ、お探しの本を借りられたのは。え、すげえ、バンプ様、大学教授が必要としてるような本を借りたんですか。なんて本すか。え、これだけど。おお、それです、それです。いや、夏場はぬかの管理が難しいですからな。そうなんですよね、発酵が進みやすい。うちの教授、料理好きが高じて毎月主婦を集めてお料理教室を開いてるんですよ。素敵でしょ。そうなんだ。ところで、ぬかの発酵を調節するのは塩派ですか、からし派ですか。私、塩派。塩の方が難しいけど、からしだと風味がついちゃうから好きじゃないの、私。おお、ほほ、分かってらっしゃる。いえいえ。何の話だ。おお、そうだ、バンプさん、どうでしょう、一つお願いがあるんですが。え、皆さんこんにちは。今日はゲストにぬか漬けのスペシャリスト、悪の組織フロシャイムのバンプさんにお越しいただきました。どうも。いや、恒例のあの掛け声いきますよ。たけし教授のいただきマンモス。あ、マンモス。言わされてる。スカウトするつもりが逆にスカウトされてしまったバンプ将軍であった。